リュウ、ダメ。壊れるよ。流星。リュウ、メロンですよ。ちょっと切っていこうか。切っていこうか。ちっちゃいだけ。こんなのでっかいのあった。なんかこれママが入ったでっかいの。美味しいメロンだよ。わー、メロンですよ。ほら。ペロペロ。ペロペロして。どう？美味しい？うん。ちょっと許せ。ちょっと噛むね。美味しい？おいしい。割り割り。はい割り。一緒どこだ？これでいい。美味しかった？口荒れるからな。美味しかった？あっちよって言っとる。キラキラ星をします。なんで？ギャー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 。もうない？それしかないの？まだあるんちゃう？まだあるよ。早くもう一回してよ。カエルの歌をします。どうぞ。もうないですか？はい。お名前は何ですか？島田ゆりちゃんです。はい。何歳ですか？ 6歳です。はい。バイバイ。